足立殿の敵。Interessant, ich verstehe tausend nicht so, Mann. Also kurz da. Hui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 . Eben nochmal herzlich willkommen da zu einem neuen Video. Lang ersehnte Ghost of Tsushima. Finally. Hu. 敵将を逃してなるものか。者ども続け。もう子供のは新手だ。切り捨て。Puede ser. Oh, ist das? Ah. Hey, sieh, Mann. Irgendetwas stimmt da nicht.もはや我らのみ残された道は一つ。敵将を見つけ出し討ち取るのみ。最後までお供いたします。よく申した。来たぞ。あれが敵将。確保できています。ここで決着をつけるぞ。Was ein Attack, Mann. Ooh. Well, that backfired.
我が名はコトゥン、フビライのいとこ、チンギスの孫だ。聞け、お前は戦士だ。そうであろう。生涯を鍛錬に明け暮れ、勝てぬはずの戦にも全て打ち勝ってきたのだろう。だが己が刃を研ぐ間に我らの手はずは整った。学んだのだ、この国の言葉、しきたり、信仰。どの村を飼いならし焼き払うかをな。今一度己に問う侍よ、我に下るか。The Ghost of Tsushima.いかにしてここへ。誰かが俺を見てくれた。武具はない、食料のみ。ここを離れねば。もう子供。Tillhör Mongola. 誰かが俺をかくまってくれた。その者がたちも。Jag blir oerhört förvirrad. 誰が歯を研いでおった。武士か。俺の鎧。壊れておる。だがあるだけありがたい。やめろ。
おそらくは。太刀はここにはない。私に任せて。ほら隠れろ。ああ、殺さないで。米を出せ。少しならあるから持って行って。何者だ。言うなってね。太刀が欲しいならついといて。どれほど寝ていた。数日、島の半分が乗っ取られちまったよ。ユナ。後にして。くっそ、かがんで。どうする。こっち。待って。あ、助けようなんて思わないで。民の命が。志村殿は戦場におられたか。地頭の？知らないね。ユナ、待て。志村殿は俺の叔父だ。あんたが堺人か。地頭の多いの。して叔父上は生きておいでか。おそらくね。猛虎に囚われてるけど。場所はわかるか。東の海岸沿い。金田の木であろう。叔父上を捕らえたことで守りも手薄のはずだ。攻め入るなら今しかない。殺されるよ。だが無事にお助けすれば猛虎を打ち払うことができる。鎌倉に下踏みを送りご助力も超えよう。あんたが切られるのを見るために世話してやったわけじゃないよ。ではなぜ助けた。死なれちゃ困るからさ。手を貸してほしい。叔父上さえご無事なら対馬は助かる。俺にとっても唯一の身内。行くぞ。くぐって。死にたくない。きつくね。今はこらえて行くよ。待って。騎兵だ。武装しておる。島中駆け回ってるよ。みんな奴隷にされたり殺せとって。よし。まずい。隠れるところがない。このまま出たらあいつらに見つかっちまう。一か八かだ。待って。荷車が。今だ。早く。万兵衛だ。屋根に登るしかない。屋根に登り戦場を漁るとは野党だな。その時いるものをもらうだけ。俺の太刀もか。
タチは食べ物と薬に変えた。なんだと。怒るな。相手を捕らえて取り戻してやるわ。体じゃ心もとない。使えそうなものもらっときな。娘というのか。持ち主はとっくに死んでる。Und sich. こっちだよ。タチを買ったやつはこの先に住んでる。いるか。まずいね。もうこれ見つかったんだ。見張っておれ。俺が調べよう。太刀さえあればいえ、どこかにあるはず。我が名は酒井仁。地頭である志村殿の甥い。臆病ではない。お前にかなう者はいないな。だがまだまだ太刀に振り回されておる。稽古中です。父親の武具でか。これは酒井家の宝刀。戦を鎮め命を救った太刀だ。殴られたのか。いえ。身を守る術を教えてやろう。心得ています。刃を操るには何よりもまずその心を鎮めねばならんぞ。できます、叔父上。そうか。稽古の成果を見せてみろ。わしを撃ってみよ。はい、叔父上。さあ、撃ってこい。わしに当ててみよ。よし、陣、撃ってこい。はい。よろしい。さように戦えれば技をつけられることもなかったな。不意をつかれたんです。ではその技をつけた者が戻ってきたら、汚い手もためらわぬ相手からいかにして身を守る。私の方が身軽でしょう。間合いの外から疲れるのを待って人たちで倒します。よろしい。敵がいかに策を巡らそうとも武士たる者は臆すことなく戦わねばならぬぞ。肝に銘じます。ではわしの防御を崩せ。酒井仁が優なる武士だと示してみよう。攻撃で防御を崩し素早く撃ち込め。Siech. Du hast aus dem Ring, du hast verloren, Mann. やめよ。降参だ。加減しましたね。しておらん。太刀であったら Graphics sind aber schon noch recht 嘘 geil. です。お前に嘘をつくものか。よし、次はわしの攻めを防いでみよう。手心を期するでないぞ。よく防いだな。良い構えだ。疲れた。休みませんか。まだ終わってはおらんぞ。腹を据え痛みに耐えてみせよ。よし。
け流しを教えよ。わしの動きをしかと見ていろ。撃ち込まれたらすかさず防げ。覚えが早いぞ。撃たれる寸前に受け流すのだ。無意に動いてはならん。上達しておるな。良い構えだ。休まれますか？相手で息を切らすと置いてはおらん。それでは槍が相手の稽古を始めよう。わしの槍をかわし、すかさず切り返してみよう。よし、その息だ。切り返した。うまく避けた。よいか、かわしたらすぐさま攻めろ。わずかな反撃の気を待ち、生かせ。Kann ich den auch parieren? いかなる武具もいかなる兵も打ち破る手はある。ご指導痛み入ります。終わってはおらぬぞ。さて陣よ、わしと刀比べをする気はあるか。あざができますよ。大口を叩くな。一つ賭けでもしよう。先に5本打った方が有言を決めるとする。ではタコにしましょう。うまいぞ、ジン。お見事です。腕を上げたな。はい。飯の前にあと一つだけ問おう。代々当家の武士は規律を守ってきた。何を重んじてきたかわかるか？主への忠義、己を律すること、あと申してみよ誉れ、勇猛に戦い堺の家を守ることです。う。それは父の言葉であろう。お前にとっての誉れとは？それは民を守ること、己を守れぬ者らを。お前は優しいな。だがまずは主に仕えながら皆に示すのだ。勇気と真偽と節制と。たやすく思えますが、行うは形だ。わしも日々苦心しておる。しかし我らは規律を守ることで民の模範にならねばならん。もちろん武士にとってもな。それが誉れを売る道だ。Ach, not der Samurai! はい。Ist es eine Sperre? Komm her, bro. 見つけたんだね。馬はどこにおる？馬屋にいるかも。来て。Woher hast du den Bogen, Kollege Essig? 騎兵だ。我が物顔で走ってる。馬屋はどこだ？燃えてる家の村手さ。おいで。近づけそうだ。後ろから喉をかっ切れば静かに殺せる。
誇りはないのか。道理に背くつもりはないぞ。来い、鬼畜ども。はい。近いな。助ける気じゃないだろうね。もう隠れん。太刀も取り返した。ちょっと。万平だ。一人も逃がすでない。おい。ありがとうございます。お侍は皆死んだと聞きましたが。どこかにかくまってもらえ。小金寺に行こうと思います。よし、街道は避けよう。必ず息子を守るのだぞ。あんた無茶ばかりするね。あやつは戦えぬからな。それにこれ以上見殺しにはできぬ。あんたなら大勢を救える。弟が猛虎にさらわれた。だから俺を助けたのか。私にはあの子しかいない。叔父上がお待ちなのだ。頼む。高さへ戻ればそれでいいんだ。叔父上をお救いした後でいいのならば探してみよう。一緒に行くよ。おし。馬屋はすぐそこだよ。おい。ああ。馬屋へ急ごう。おい。こやつらは軍馬。浜に Ich 連れ nehme て行かなかった。 schwarze. 命拾いしたね。運がいい。どの馬に乗りたい？ Ich will schwarze. Ja. おい。どうどう。似合ってる。名をつけねばな。神、世を守る闇。影。地頭は城の中だね。I'm a savage. 壁は高くて越えられない Classy, ね。 Butchie, 騒ぎを起こして Ratchet. 忍 Ui. び込んでみるわ。いや、 Oh. 大手門から入る。ハーンは足立殿を生きたまま焼き殺し、叔父上を恥ずかしめ、武士を皆殺しにした。この恥はすすがねばならぬ。正面から突っ込んだらお仲間と同じ目に遭うよ。猛虎もそう考えるだろう。だが、こたびは俺が。 Ja, da hätte ich der Burg zusammen mit Yuna. Oi. お主はここで待っておれ。 Epische Musik. Oh.
Kannst Gegner zu einem Kampf halte gedrückt, wenn sich deine. Mhm. Hey. 志村殿を返してもらうぞ。Yum he gets samurai. Was? Das Ganze noch einmal. Nochmal. 志村殿を返してもらうぞ。Gartin salaklat wen.やったね。そう申したである。この音何？わからぬ。だがおそらく猛虎の兵器。Wieso verletzt du mich einfach mal? What? Haha. Spöri. Ruhe. Was geht's da? Oh! Komm. Ich weiß nicht, was sie machen, aber die sind alle... Oh. Ja, habe ich etwas Schlaues gefunden? Nicht, hä? Oh my god. Hey. これ以上は無理だ。お主は戻れ。一人で逃げ道を探しておけ。叔父上を助けたらすぐに引く。馬も用意しとく。頼む。俺が戻らねば森に逃げろ。
Schön. Oh, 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 oh. Sorry. Was ist das? Ah! Weißt du, wenn ich jetzt hier oben bin und alle umgebracht habe, der heisst, wir haben deinen Onkel irgendwo anders geschleppt. Pfeile, also wir sind mit Pfeilen schießen, stoßen, mit Gummibusch. Ah. Oh. Schön.俺はここだ。堺人、地頭である志村殿の甥だ。叔父上が受けた恥、すすぎに参った。志村から己のことは聞いておるぞ、堺人。こやつに見せてやる。己が我に蹂躙されて情けをこう姿をな。陳
さあどうする堺人。おい。来い総表明。オチが見ておるぞ。諦めろ堺人。黙れけどめ。おい。やめよ。下れ。はい。あ、ともたやすく平和が戻るとおじに見せてやれ。死にたくはなかろう。不甲斐ない。またしても父上。ジン、手を貸さんか。若様。Die Rüstung そろそろです。 wird ja auch anlegen. 今参る。島中の者がお父上を弔いに来ております。皆を返してくれ。何をおっしゃいますか。若様が堺の家督なのですよ。ああ、お一人ではありませんよ。お父上は風となり導いてくださり、お母上は鳥となり見守ってくださいます。おじ上はご本人がお伝えくださいましょう。助かった、ゆり。堺殿の息子とあらば Schnauze. 当然だ。Jetzt müsstest du nur noch als Darth Vader vorstellen. 父君は何よりも民を守られた。まことのものふよ。どうぞ。すべて私のせいです。ジン、それでも武士か。父上は私をかばって息子を守るため戦で死んだのだ。無念はない。それがモノノフ。これからはお前が意志を継げ。あやつの魂はこの太刀に宿っておる。これを父と思え。明日
わしの砦に来るがよい。迎え入れよう。今日は父に別れを告げろ。父上、お導きください。え、動けってユノ、頼むから。ユノ。ジェン、どうだった？志村殿を見つけお助けしようとしたが、あえなくハーンに。叔父上は嘆いておろう。あんたが無事でよかったよ。命を捨てても対馬を救うつもりが、今や猛虎に故郷を乗っ取られ、味方もいなくなった。自分より強いやつに負ける気持ちわかるよ。情けないよね。でも死んじまったら元も子もない。生き延びるためなら何だってやらなくちゃ。このまま再びハーンに挑んだとしても、返り討ちに遭うのは必定。他の手立てを考えねばなるまい。そうして志村殿を救い、故郷を取り戻そう。だったら私が。騎兵だ。ハーンの番犬だ。大勢で来る。まずい、隠れなきゃ。Zonder sermste. Хэрнийг оцгой. Бүхэн зүгээр. Модахгүй ухтил боно мос самурай. А. あんたを探してるんだ。馬が逃げちまったじゃないか。主の元に戻るようしつけてやる。来い。すごいな。猛虎はあんたを探してる。お主はMassive hit 俺が猛虎兵を引きつける。タカを助けるまでそばを離れるつもりはないよ。ではまず加勢を得ねばな。腕が立つといえば石川先生や足立雅子殿、このお二人を。タカだって腕はいい。あの子を助ければ島で一番の鍛冶屋が味方につくんだ。城に忍び込める道具だって作れるよ。では壁を登れるようなものは。タカの腕なら朝飯前さ。捕まった場所はケチのあたりだった。お主は先に行っておれ。後で向かおう。
あの子は弱いから長くは持たない。ユナ、必ず弟は助ける。志村様も。Damit würde ich mal sagen, lassen wir es mal, oder? Für die erste Folge. Merci fürs Vorbeischauen. Like eben nicht vergessen, schreiben Kommentar. Das Spiel ist richtig geil und dann eigentlich noch recht Bock zum Weitergeben. He? Merci fürs Vorbeischauen. Tüdelü!